はい、皆さんこんにちは、フラワーキスシンです。今月号の How to Do がは真夏なので、こう涼しさを感じるアレンジメントを作っていきたいと思います。では早速ご覧ください。どうぞ。はい、では始めていきます。今日は、ね、こちらの器にアレンジしていきますね。まずはこの金芝居、金芝居から入れていきます。まあこういう大きい枝だからちょっと枝取りをしていきますね。はい、次にこのね、このカーブがすごい面白いと思いません？まあこう見て他の枝もありますけど、このカーブがすごい面白いので、今回僕はこのカーブを切り取っていきたいと思います。このカーブですね。はい、このような感じです。はい、では次にこのアジサイを入れていきます。アジサイはもう枝をこういうふうに分けて刺していきましょう。はい、こちらでアジサイが入りました。はい、ではここでこの三キライを少し入れていきます。はい、こちらで三キライが入りました。では次にこのトルコキキョウの白をアレンジに入れていきます。最後に最初に入れたこの金芝居を少しこう足して完成にします。はい、さっき最後と言いましたが、最後にこのリキュースを入れて終わりにしたいと思います。すいません、もう一個このサマードラマっていうのを入れて終わりにします。これぶっつけ本場ってやってるからね、こういうこといっぱいあるんですよ。こちらで完成です。では正面から見てみましょう。はい、こちらのアレンジメントはいかがだったでしょうか。なかなか清涼感ありますよね。ではまた How to do 型は来月、フラワー TV では週に2本ぐらいお会いしましょう。 See you next time.